ビラビラバン、ビラビラバン。ただいまより9時からニュースをお伝えします。事件が発生しました。明日のお昼の3時に雷注意報が発表されました。皆さんに浦添市にある防災バッグにお配りします。この雨によると観測は台風11号は今活発に人身にいます。注意している雨で土砂降りの雨となる恐れがあります。皆さんは厳重に警戒しましょう。呼びかけています。土砂災害や川の増水、川の氾濫、川の増水に避難してください。この雨によると観測はもう分かっています。実は57分に再開で地震間違えた。台風情報に発表されました。ビラビラバーン、ビラビラバーン。